週の人占い、昨日からサクサク来てますからね。はい、はい、サクサク、昨日の鈴木でございます。はいはい、ババン。はい、あ、初めて見る占いだな。いやいやいや、いや昨日さらしっぱなしになってたけどもね。綾部さんの今回渡米計画についてを占ってみました。うん、そうですね。で、まあ、あの毎度おなじみ駅の家なんですけれども、まず、はい、ここに3つこう並んでるのが、うん、これまあ TPO なんですけど、天の時、うん、地の利、人の和とかってこうあるんですが、はい、まず天の時、悪すぎ。天の時、うん、あれですね、タイミング。へー、まあ、時期がね、やるべきではない。ほう、これ水山県っていう駅の家なんですけども、あの山道歩いてたらいきなり吹雪かれて前に進めなくなりますっていう家なんですよ。そういうタイミングだぞと。ほう、だからあのまだね、うん、今10月時点の発表 で、うん、で来春まではまだ日本にいるんでしょ。半年ぐらい先になってから渡米するよみたいなこと言ってると。だからもう下手したらその半年の間にやっぱりやめたってなるかもしれないぐらいのタイミングです。で、なるほど、行ったにしても、うん、あの遭難しに山に登るようなものなんだから、そもそも良くない。まずはね、それから本人はそもそも何を意図しとるんだっていうふうになった時に、うん、ここに革命の核っていうのがあって、うん、なんか根本的な立て直しなんですよ、これ。改めるの家だから、自分を立て直すっていう形なので、うん、だからまあやっぱりそのあれですよね、コンビでやってきて、うん、でまあ、バランス崩れてっていうのはすごく影響あると思うんですよね。え、そうなんですか。うん、で、まあ、あのすごくこうエンターテインメント的に言うと改まるっていうふうに言ってるから、うん、なんかアメリカ行って性転換手術でも受けんじゃないのぐらい言っとくと受けるんだけども、まあ、そういうことはないにしてもね、ちょっとあのもう一遍やっぱり自分を立て直さなきゃというか、一時、まあ、ある意味撤退ですよ。おー、うん、そうです、ね、それを考えましたと。で、一番下の地の利っていうのがあるんですけれども、これ世っていうのがあって、これ予備の世であって、うん、あらかじめっていう形なので、うん、別にその昨日今日考えついた話ではないぞっていうことであって、だまあ、あのこの辺は全く推測だけれども、うん、多分又吉さんがこうね、小説の方でドンと来てから、うん、あの辺ぐらいからいろいろもうその考えに考えた結果なんではないかなという気がしますね。あ、前々からもう計画というか、うん、だからなんかこう今いきなり土地狂ってこう変な選択をしたとかじゃなくって、なんかずっと溜まって溜まって溜まって、でもうしょうがないっていう感じで動くんではないかなっていうふうに見えるんですよね。うーん、でただやっぱり一番最初に言ったみたいに、うん、あの時期良くないよっていうのがありますので、うん、多分ね、もう本当に、行ってしばらく経ったらやっぱり戻ってくるってことにはなると思うんですよね。まあすぐ戻ってくるだとか、結局やっぱり来年の、ね、出発までにやっぱりやめたっていうのも、まあ、面白いですけどね。こんだけ騒いで面白いけどもね、まあ、本人にとっちゃねかわいそうな話だけど、ただ、うん、あの申し訳ないけど駅の件は今回良くないんですよ、うん、だからまあやめられるものだったら中止していただきたいですけれどもね。なるほどね。よくね、会社吉本もそれ許したなというか、僕はすごい寛大だなと思いましたけどね、このニュース聞いた時に。長谷川さんが渡米を言った時は許してもらえなかった。いや、僕が言った時は、いや、お前だけは行かないでくれって言って、そのみんなにあの日本の損失だって言われたもんね。そうですよ、本当にね、国辱って言われたよね。誰が言われるんだ。なるほど、分かりました。まあ、ということでね、見守っていきましょうか。あの自重してください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。明日も見てください。